はい、マスオゲームズでーす。はい、皆さん今回はですね、新マスクラマスオロマインクラフトパート28やっていきたいと思います。まだパート1からパート27見てないよという方はですね、再生リスト作りましたので、そちらからチェックしてみてください。で、少しね、前回のおさらいをしていくと、前回ようやくネザーにね、このマスクラのワールドを行きました。で、そのネザーでね、拠点を作った後、少し周りを見渡していたら、なんとネザー要塞を発見しましたので、今回はね、そのネザー要塞を探検していきたいと思います。では行きましょう。で、前回から少し、まあ建築っていうほどでもね、全くないんですけど、あの道だけ作りました。こっからですね、こっから道作って、石のブロックですね、これで道こういう風に作りました。まあ直線のね、まっすぐな道ではあるんですけど、まあこんな感じでネザーの、はい、ゲートまで行けるようになってます。まあこの登った先にさ、ちょうどこのさ、ネザーゲートが本当はあったらいいなって思うんで、もしかしたらネザーゲートずらすかもしれませんね。え、ちょっとそっちに土作ってね、ここまっすぐになったらちょっとかっこよくないとか思ってるんですけど、はい、では行きましょう。レッツゴー。ということで、こちらがネザーの世界でございます。わりかしいい感じの拠点ですね。で、今回ね、あのダイヤモンド装備とラブタートルヘッド、亀の頭はね、あの持ってきてないです。で、鉄のブーツできて、で、シルクさん、そしてダイヤモンドの剣を持ってきました。アイテムボーナス3がついてるんで、もしかしたらすごいいいアイテムがゲットできるかもしれないっていうのと、シルクタッチと修繕ついてるんで、これでいろいろゲットしていきたいなっていうところですね。はい、じゃあちょっと行きましょうか。でね、おそらくここをまっすぐ掘っていけば、そのネザー要塞のところにね、行けると思うんですよね。ですんで、ちょっとこうね、まっすぐ掘っていきたいと思います。多分ね、ここまっすぐ行けばネザー要塞だと思うんですよ。うん、あの大体ですけど。で、こっからさ、直線でさ、このネザー要塞まで行けたらなんか良くない？あ、すぐネザー要塞行けちゃうんだみたいな、なんかそういうワールド。いお、ほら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 、この音してますか。お、ぴったりじゃん。すごいよ、ぴったりだったよ、ネザー要塞。そしてもうここにはやつがいらっしゃる。お、すごっ、ぴったりすぎる。すごくない？俺こんな恵まれたワールド本当に初めてだと思う、今までマイクラやってきて。しかももういる。よし、やべ、ちょっと待って、ちょっとお前らはやばいんだよな。よし、ほいほいほい、おっしょ、ビザーロ骸骨の頭もゲットしちゃった。やばくない？これレアアイテムだよ。いきなりゲットしちゃったよ、これ半端ない。で、さすがアイテムドロップがいいだけある。で、ちょっと探検していきましょうか。よし、ん、お、宝箱ですよ。あ、こっちにはいらっしゃいますね。結構広そうだぞ、この場所。じゃあちょっとまず一つ目のアイテム見ましょうか。宝箱、何が、あ、間違えた。宝箱、何が入ってるんだ。せーの、ドン。お、ネザーウォート。蔵はちょっといらないな。金の剣もありますけど、ちょっとこれは置いときましょう。アイテムが圧迫されそうなんで。で、ここは階段になってるのね。いや、でもこれは非常にいい感じですよ。で、この先にもなんか行けそうな雰囲気があるけど、ちょっと音が怖いね。特に何もないか。特になさそうですね。こっから、まあ、下に行きましょうか。お、あんなところにいますよ。ちょっと待って。で、俺はね、強い弓矢を持ってるから、あれで。一発！おお、怖い怖い怖いって。怖いって君。
あっちは敵いないか。いやちょっとくそ、こっちへ来い。よしこっちに来い。よしよしよし、ここで戦ってやるよ。やったぜー。いやあい、お、え、マグマスライムの音がするということで、ここでね、またネザーウォートゲットですね。ネザーウォート最低限あれば自分で自制っていうか、まあ増やせるんで、ここには残しておきましょう。ここのやつ全部取って、もし全ロスとかするとほんとね辛いので、まあ昔そういう経験あったんですよ。せーの、ドン。黒曜石か、黒曜石は取っておこう。あと鉄と金の胸当てはとりあえずいいかな。広くない？ここ、さらに地下もあるし、めっちゃいいところじゃん。お、宝箱発見。せーの、ボン。黒曜石、結構黒曜石がありますね。これってあれかな、もしさ、黒曜石が壊されてゲート作れなくなった時用とか、そういうことなのかな。別にそういうの関係ないのかな。どっち行こうかな。こっちまず見てみましょうか。危ない危ない危ない。おーおー、お、え、広っ。この要塞マジで広いぞ。お、上にあるぞ、ここ。上もある。お、マグマスライム、これは倒しておきましょう。いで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 、びっくりした。マグマのあれはゲットできませんでしたね。マグマキューブでしたっけ。一応明るくしながら、まあ明るくすることによってね、骸骨出なくなりますんでね。てか広いなマジで。ここは、あ、こいつだけか。しかも広いだけじゃなくて、あ、あ、こんな風になってるんだ。全、おー、危ない、危ない、おっからかった今。あそこ落ちたら死亡だ。あれ、やべ、弓矢なくなっちゃった。あれ2本咲いて、え、無限ってさ、あれ無限ついてない。修繕つけたら無限つけれないのか、そういうことか。ちょっと無限つけたいな。ちょっと知らなかったな、これは。この上はちなみに、あー、こういう風につながってるのね。 OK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 で、地下の方にも行ける道あったから、そっち次は行ってみましょうか。こっちは、あれ、こっちは、あ、こっちは北か。こっちですね、こっち行ってみましょう。お、宝箱だ。せーの、タン。ダイヤモンド最高。サイアンドコ。やったぜ。ちょっと、ネザーウォート、3つぐらいここ残しておきます。万が一の時のためにね。お、いらっしゃるか。いた。へいへい。残念、ゲットできませんね。うわ、あー、でもすぐ下が、ま、マグマじゃない分まだいいですね、ここね。いい感じ。よし、さらに奥は、お、また宝箱。あ、ここは落ちるか。ここ落ちるところだから、怖いから、ちゃんとこれ置いときましょうね。じゃないとアホだからさ、落ちちゃう可能性ありますから。せーの、ドン。まあ、ネザーウォート取らなくてもいいかな。一つだけ取っとこう。で、ここから一応外にも出れると。ただここも怖いので、一応塞いでおきましょう。めっちゃいい感じや、ここで。こっちはないで、ここは来た道でしょ。で、こっから階段で登りまして、もう一箇所さ、地下に行く道あったよね。ここか。ここも見てみよう。おわ、やべえなやつら。よし、あ、弓はないんだ、やべ。これで行くぜ。アイテムボーナスでレアアイテムゲットや。オッケー、やった、ナイス。落とした、落とした、落とした。これが必要なんですよ、ブレイズロッド。お、敵がいる。マグマキューブもいる。
余裕だな。エンチャントの賜物ですわこれ。そしてまだいるみたいだけど、あ、やったー。馬の鎧は結構嬉しいです。ただそのウィザーじゃなくて、あ、ウィザーか、ブレイズでしたっけ。ブレイズのさ、スポナーがないですね。いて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 いんだよ。痛いんだよ。ないな。広っ。お、実績が解除された。炎の中へ。ブレイズロッドからブレイズを解放しようっていう、まあ、ブレイズロッドからブレイズを解放しよう、どういうことなんだろう。まあ一応取りましたね、宝箱。せーの、はい。おお、ダイヤモンドの馬の鎧。そしてダイヤモンドもゲット。あんまり探検しなくてもダイヤモンドがどんどん手に入る、最高。こっちも冒険。お、また宝箱ありました。すごいよこれ。また宝箱、せーの、はい。金金金、金は持って帰ろう。で、黒曜石と蔵は今必要ないな、もう山ほどあるから。せーの、はい。まあ馬の鎧もね、とりあえずいいかな。あ、よし、次。お、ブレイズのところだ。よし、ちょっとブレイズロッドさらに回収。いて、いて、やべ、めっちゃ湧くんだけど、こう。はい、力づく。え、でもさ、まあブレイズロッド一応5個手に入れたからいいけど、ブレイズのスポーナーが見当たらない。そのブレイズのスポーナーをちょっと発見したいな。で、ブレイズいつでもゲットできるよっていうさ、そういう状況。え、ブレイズってもうスポーナーからじゃなくなったのかな。普通に自然湧きになったのかな、もしかして。そんなことある。もう出ないのかな。お、あ、これか。あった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 。うわー、まだ行ってないところありましたね。よかったよかった。スポナー、これはちゃんと残しておこう。オッケー。いや、よかったよかったよかった。ちゃんとマグマ、なんかブレイズっぽいね。いいね、このブレイズ感やばいねこれ。で、一応こっちも、あ、ブレイズがいる。すげえ、ブレイズかっこいいところにいる。いや、いいわー。で、こっちには、うわ、マグマ、うわ、え、めっちゃめっちゃ広い。あ、こっちにもスポナーあるかもしれない、もしかしたら。こっちにもスポナーが、お、上の階もあるけど特になしと。で、このマグマはちょっと処理しておきたいから、よし、一回閉じて、これで OK でしょ。よし、行くぜ。ほら、ほら、大丈夫か。ほら、ほら、お、もう一箇所ブレイズのスポ、うーわー、すごいスポナーある。よし、オッケー。これは壊さないでおきましょう。ちゃんとブレイズをね、必要な時にちゃんとゲットできるように。めっちゃ広いわー。ここが一応終着点か。すごい世界ですね。はい、じゃあちょっと帰りましょうか。もう多分これで全部、あ、こっちも、あ、こっちは来た道か。こっちも来てるし、あっちも来てる。オッケー。はい、というようなね、そんな感じですかね。一応帰り道こっちになってて、一応ね、左、もう何回もマスクラ見てる方は知ってると思うんですけど、左にこう松明をつけて、進んでるんで、逆に帰り道は右手にこう松明が見えれば帰れるっていうことですね。で、逆、こっちじゃなくて、あれ、こっちか、こっちに進めば帰れると。で、上行って、
よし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 。で、こっちから帰り道と。おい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 。拠点から近すぎやしやせんか、この子。半端ないな、ちょっと。もう道作っちゃうわ。統合版ってさ、もしかして PC 版よりさ、ちょっと楽に作られてんのかなって思っちゃうようなぐらいに、あまりにも近いよね、これね。で、ハーフブロックで、トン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 。もうこんなの、完璧じゃないですか。ねえ。家からそのまま行けます。的なところですからね。おー、おお、間違えた。よし。でもってこれを壊して、で、ここももう少し開けた感じにして、お、まだあれですね。柱なのかな、ここは。本来は。で、ハーフブロックにして、ここ階段にしましょうか。何これ？ここまでの、あ、ハーフブロックでいっか。こういう感じで。あ、ここもハーフブロックにして、こういう風にしよう。よし。おー！いいねー。ここも一段。ちょっと、怖いけどね。ちょっとマグマが降ってきそうで。怖いけど、もう一段、ここ削っておけば、いや、ちょっと完璧すぎるな。あまりにも完璧すぎて、僕のシード値を皆さんにお教えしたいぐらいの、この完璧さ。スルッと。はい、ネザー要塞。最高だろ、これ。やばすぎる。はい、ということで、一回戻りましょうか。で、ちょっと、あとゲットしたかった、これネザークオーツ系ですね。まあこれ次回っていうか動画界でいいかな、ネザークォーツをゲットするのは。今これね、シルクタッチ、シルクさんなんで、シルクタッチがついた、まあこういう、もので、集めてね。あとこういうソウルサンドもですね。で、ソウルサンドをゲットしてしまえば、これで一応経験値トラップが作れますので、これで、経験値トラップ、なんかヒカキンが作ってたね。あの、経験値トラップを、ちょっとね、勉強させてもらって、はい、僕もね、経験値トラップ、また作りたいと思います。経験値、山ほどあればいいよね。グローストーンも欲しいな。でも、あのグローストーンはさ、あの一帯を明るくしてくれるから結構有用だよね。すっごい、あの上にあるな。あの上の、やつ取り行きたいね。あそこにあるやつ。よしよし。本来だったらね、こっちから前回行ってたんだけど。いやー、これで白い建築ができるようになりますね。結構さ、このクオーツって集まりますね。僕、あんまりさ、集めるの難しいかなって思ってたんですけど、意外と集まるもんなんだな。これマグマ降ってきたら泣いちゃうよ。64。これで、クオーツかなりたくさんまた使えるんじゃないでしょうか。てか、この闇のクオーツをこのまま使うっていう建築もありですね。はい。ということで、今回はもうね、収穫盛りだくさんなんで、一回帰りましょうか。じゃ、最後これで醸造台を作って、家に設置してみましょうか。マインクラフトマジ順調だ。ネザーで苦労してないもん。最低限でいけた。なんかアップデートされたらさ、パンダとか出るらしいじゃないですか。で、パンダとか出るのってさ、すごい遠くになっちゃうとさ、すごい遠くでもしこう、出るようになっちゃうと、あんまり遠く行かない方がいいんですよね。ちょっと、そう。あんまり遠くのワールドをまだ出したくないんですよ。この拠点から。だからちょうど良かったっていうか。まあ何言ってるかね、ちょっと分かる人は分かっていただけたら嬉しいんですけど。で、一応ここレアアイテム系なんで、ちょっとアイテム盛りだくさんですね。で、石ブロックがあるんで、これで、石ブロックを作って、で、あれどうやって作るんだっけ？何これ？暗黒キノコブロックだって。あ、こんなのできるんだ！ネザーウォートで。お、すごっ。どこだどこだ、これだ。丸石か、必要なのは。これで作れる。イエーイ、超合台。
で、調合台は、まあ、ここの辺りに置きましょうか。どうせだったら、台は、なんか調合っぽく空色の、このテラコッタなんかこう置いてみて、で、ここで、調合台を設置と。おー。で、この水の瓶がもうすでに、釣りでね、結構たくさんゲットできたんで、これを設置と。で、これ、確かネザーウォートだよね。あ、ブレイズパウダーとネザーウォートで、これで醸造できるんですもんね。おー、すでに醸造開始。で、あともう一つなんか作ろうか。あと、武器のさ、置くところ作りたい。あったあったあった。防具立て。防具立て作って、ここにしよっか。1,2,3,4,5,6 と。で、今のね、僕の最強装備ですね。ちょっと最強装備にキメキメにして、はい、全部置いてみましょうか。っていうね、まあ、ちょっとこういう遊びがてらの、建築とかも少しずつしていけたらなと思います。おー、ちょっと服着させてあげたいな。ちょっと待って、なんかないかな。なんかないかな。鉄装備でいいか。よし。ほいっと。はい。というようなね、感じで今日は終わりたいと思います。いやー、ネザーゲートからのネザー要塞の近さ、今まででなかった。まあ、直接ネザー要塞に出たってことはなんか遊びであった気がするけど、はい、もう最高でしたね。で、そのおかげで醸造台も作れ。で、かつ、このね、装備もゲットすることができました。装備っていうか、まあ、いろいろね、ゲットすることができました。で、これで、一応、エンチャントができるようになったので、次はですね、こっから、海の、海底遺跡、海底神殿か。神殿を目指して、いろいろやっていきたいと思います。はい、ぜひね、また海底神殿でいろいろアイテムをゲットして、なんとかこの、ね、街をきれいにしていけたらなと思いますので、ぜひ見ていただけたらなと思います。今回も最後までご視聴いただいてありがとうございました。以上、マスオゲームズでした。バイバーイ。最後までご視聴いただきありがとうございました。よかったらチャンネル登録、グッドボタンよろしくお願いします。Twitter、Instagram もやってますので、ぜひフォローよろしくお願いします。